いびきで病気じゃないですけど被害を受けることはあるんですか？もう本当に呼吸止まってたらもう最悪ですよね。例えばすごい走ったらこう顔とか赤くなってきたりとか息苦しくなるじゃないですか。血圧が上がってくるんです。血圧上がってくると要は血管の圧力が上がってくるので心臓が圧力もどんどんかかりますよね。でそうすると不整脈とかが出てきます。梗塞とかの病気って結構あるじゃないですか。ああいう人とかは結構いびき気をつけとかないと危ない。危ないです。全てが血圧が上がって脳梗塞起きたりとか結局原因がもう血圧になってるのでかなり危ないですね。